広がるのは君の世界、どこまでも続く世界。よろしくチート、クチート竹内です。ヨピヘッドです。ライチメカワです。本日の動画では発売前に V スタースペシャルセットを開封しちゃいたいと思います。やったぜ、イエーイ、嬉しすぎるね。V スタースペシャルセットの中には V&V スタープロモカードパックが1パック、拡張パックロスサービスが8パック、そして V スターマーカーが1個入っております。うん、V&V スタープロモカードパックには3種類のカードセットのうちいずれか1種類がランダムで入ってるんだよね。うん、ロトム V とロトム V スターのセット、ザシアン V とザシアン V スターのセット、ザマゼンタ V とザマゼンタ V スターのセットのいずれかが入ってるんですよね。こちらの商品8月5日の発売です。でこれから商品を開けていくんですけど、最初はパッケージとかをしっかり見せていきたいと思います。はいはい、こちらがパッケージの正面です。さっき言った通りね、ポケモン V&V スターがいずれかセットで手に入るってことで、この3種セットのいずれかが出ます。そして真ん中にね、うん、これ見えますか、特徴的なパック、 V スターだけ書いてある、ね、シンプルだけどいいですね、おしゃれっぽい感じがしますね。そう、逆にねレアな感じがすごいしますね、うん、で後ろにはねロスタービスが4パックずつ入ってて合計8パック、うん、で後ろ側のパッケージね、いろんなことが書いてあります。この強力な技で一刀両断とか、自分のポケモン全員を守り抜く、守り抜くポケモンの道具をパワーにチェンジ、パワーにチェンジ、いっぱい書いてあります。ロストアビスでもポケモン V スターが手に入るかもって書いてあるんですけど、これギラティナ V スターとかもね入ってるかもしれないですね。うん、じゃあ開けていきましょう。でもこれ3種類ランダムで一種出るけど、どれが一番欲しい？どれかな。僕はロトム V スターいいなって思ってます。うん、2人は何も言わないんかい言おうと思ったけど、お互いに多分言おうと思って言うかなっていう、ね、そうそうそう、譲り合っちゃいます。そう、まあ、僕はザシアン V スターかな。まあ、そしたら僕はザマセンタ V スターですかねそしたらなんだそしたら消去法みたいなね、まあ、いやどれも本当に魅力的なポケモンだからね。うん、はい、じゃあ早速パッケージを開けてみました。このね透明になってる蓋を、うん、外していきたいんだけど、セロハンテープがあったよ。さあ蓋を開けると、おお、ついに生身のパックが出てきました。これちょっとねいいっすか、 V&V スタープロモカードパック、うん、キラキラなんすよ。テッカテカテッカテカです。綺麗ですね。でこれさ、うん、誰が開ける？いやもうこれ開けたくなっちゃうね。これはさ、じゃんけんする？じゃんけんします。じゃんけんしますか？じゃんけんしようか。じゃんけんしますか？じゃあ、いきますよ。最初はグー、じゃんけんぽい。うわー、最初はグー、じゃんけんぽい。あ、1個でしょ。うわー、じゃあ僕が開けます。ロスサービスが合計8パックあるので、これはヨピフットとクチッと竹内に4パックずつ開けてもらおうかな。はい、これはね、ちょっと最後の締めに取っときたいので、うん、ロスサービスから開けてもらいましょう。はい、じゃあヨピフットから開けます。あ、V スターマーカーも入ってます。最初気づかなかったわ、うん、入ってた入ってた、うん、僕レホエルコチョンチ、うん、うっう、おおとばけスピット、うん、パニックマスク出た、パニックマスク、竹内に似てると話題のパウアウ、かわいいね、うん、ドンファン、ヒノヤコマ、かわいい、ジュペッタ、キマーリ、うん、サンサンビーム、サンサンビーム、サンサンビーム、ダンバル、マジで可愛いこのカードね、うん、ややこま、カメテテ、ミラージゲート、おお、ジュゴン、このイラストもいいですね、うん、じゃあ僕は最後のパックです。ハゲ坊主、エモンガ、これ可愛いのよ、タッツ、これも可愛いね、石変人、これも可愛いのよ、可愛い可愛い、あ、これも可愛いのよ、すごい可愛いパックだはい、じゃあ次は竹内、開けちゃって、開けます。じゃあ開けていきたいと思います。ルチャブル、うん、僕レ、ミミロル、跳ねてみる、跳ねてみるいいですね、跳ねてみる、そしてロストシティ、おお、最後モルフォンでした。メグロコ、うん、なんか砂場で遊んでる感じで、スコップとかね、うん、バケツとかありますね、めっちゃ可愛いですよね、うん、パウアウ、うん、ドンファン、うん、そしてギフトエネルギー、うん、おお、
結構強いですよね。これはね、いい特殊エネルギーですね、うん、気絶しちゃった時に、まあ、手札が7枚になるように引けるっていうね、お得感あります。そして最後石変人でした。鬼しずくも、うん、イラストが綺麗。うん、僕れ今日僕れ品質感めっちゃ出ますね。僕れランタン、そしておお出たドラピオン V、 これめちゃくちゃいいですよね。特製ワイルドスタイルでね、もうまさに超強力なフュージョンのポケモンたちに抗える、ミュー V マックスも弱点で倒せる、いいカードです。ワイルドなポケモンですね、うん、ダイナミックなテールです。そして最後ドロンチでした。ゴマゾー可愛くないですかこれ、はい、ちょっと背景とかもすごい好みですこれ、うん、鬼しずくも僕れ、僕れすごい、僕れめっちゃ出るね、嬉しいね、うん、かわいいね。なんだか、そしてギフトエネルギ ー最後ホエル王、ホエル王もいいですよね。スペシャルウェーブがね、特殊エネルギーついてれば240ダメージ、うん、しかも特製ジャンボサイズも結構強くて HP200 も相まってかなり強力なポケモンです。いや、うん、イラストもいいですね。うん、というわけでロストアビス開けていきました。最後はライチメカが V&V スタープロモカードパックを開けていきます。はい、じゃあ最後に V&V スタープロモカードパックです。後ろね、こんな感じになってます。うん、ザ・シンプル、シンプルなんだけどポケモン V スターの色合いと似てる感じでね、うん、ちょっと淡い色がグラデーションで入ってる感じがおしゃれです。ツルツルですよ。で多分ね、僕の予想ではもうこっちにね表面カード見えてると思うんで、はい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 、裏からいきたいと思います。なるほど、はい、いきます、せーの、はい、はい、ザシアン V スター、そしてザシアン V です。かっこいい、めちゃくちゃかっこいいですね。これも、まあ、実物は初公開ということになりますよね。どっちもね、うん、キラッキラ光っててね、いいんですよ、うん、いいですね、ほんとに。ソードスターっていうね、名前もすごいかっこいいなって思ってて、 V スターパワー、うんうん、ダメージが310っていうのもいいですよね。大きい、大ぶりな感じのダメージです、うん、そして新登場のザシアン V ですね、うん、五十山っていうのがまたいいよね。ザシアンらしさが出てるよね、うん、光り方もね、こんな感じになってます。ここで入手したポケモン V スターをバトルで使いたいときはぜひね、一緒についてくるこの V スターマーカーも使って V スターパワーを使うときにね、ひっくり返してあげてください。ソードスターシャキーンって感じでね、310ということで、8月5日発売の V スタースペシャルセットを開封していきました。いやもうね、めっちゃ良かったんで、ぜひ皆さんもチェックしてみてください、うん、今日の開封が面白かった方はぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いします。お願いします。それでは皆さん、また次回、バイバイ。